カペラ合宿の課題曲で、今はノスタルジーの持ち曲として使ってます。で、今夜ノスタルジー歌ってのシーさんとノスタルジー4と、あと協力者の2名で、協力者2名で、はい、特別ステージをお届けしたいと思います。パートも入れ替わってますので、ぜひお楽しみください。シャンラララララ